まりに劇的、巨人丸が代打満塁弾でレイレイの延長戦に決着、皆さんの思いが届いた一打。あまりに劇的なドラマが待っていたのはレイレイのまま迎えた延長10回だった。この回から登板した相手4番手ワンホンダに対し、巨人はオコエ、坂本が倒れて2死走者なし。だが、ここからとんでもないことが起きる。まずはここまで4打数無安打に三振だった梶谷が中前田で出塁してチャンスメイク。続く秋広が右前田で続いて西市、三塁とした後、主砲岡本和賀にボールから申告敬遠されて西満塁とチャンスが広がった。続くスタメン5番中田翔には9回すでに代走門脇が出されていたが、原監督はここで門脇の代打に13打席連続無安打でスタメン落ちとなっていた丸を送った。すると、この丸が2球で追い込まれながらも1ボール2ストライクからの4球目スライダーを叩き、打球は一直線にバックスクリーンへ。4日の日本ハム戦東京 D で相手先発ワン北山から放った右越え5号ソロを最後に13打席連続無安打が続いていたが、14打席ぶりの安打が5号ソロ以来となる6号満塁弾。さらに大城卓が安打を放った後、前日5打数5安打3打点だったウォーカーも右翼スタンドへ2戦連発の6号にランを叩き込んで一気に6点を上げ、劇的な勝利となった。試合後、敵地でのヒーローインタビューに臨んだ丸は、なんとか1点を。どんな形でもいいので、点が入るようにと思って言ったんですけど、本当に追い込まれながらも自分のスイングができたと思います。ありがとうございますと謙虚に第一声。思い切って言ってこいということだったので、自分のスイングをどんどん仕掛けていこうかなと思ったんですけど、本当にみんなが繋いでくれたチャンスだったので、なんとか勝つことができてよかったですと2死走者なしから繋いだチームメイトに感謝した。いやこれは完璧やわ。やっと丸は甘く見れねえわ。腹の血圧がまた上がってしまった。2死走者なしから6点取ってて草。あーはら、よーし、超えたん。入ったー、あーはん、うーふん、いっやーん。丸かっこよすぎる、成績悪くても、今シーズンさよならホームランや9回ホームランとかいい場面で打ってるよね。腹采配キレキレやん。ホームランええ泣いてるやん。わいは信じてたで、ごめんなさい。実際丸さんってこれからさらに上げてきてくれる感じかな？こちらは野球速報チャンネルです。あなたの持っている野球知識をぜひコメントにぶつけてコメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。